今回は6月28日の調整で効果時間が 10.8 カウントになって、視力依存が 0.8 から 1.2 カウントに伸びたノーマル甘子優しさを紹介するよ。計略は指揮音で味方部隊数プラス2自身の武力の余り単体強化。今回のコンセプトは号令の中では知力依存の高い侍の号令と合わせて舞台流派1の知力プラス2の恩恵をより強く受けること。なぜ戦闘は流派1だけで 13.2C になるから大半の計略に効果時間勝ちできるよ。オラデッキだと舞台流派より城塞の2が欲しくなることも多いから、舞台流派の兵力上昇も余さないようにあえて5枚デッキに採用。1の方突撃、新宮島をなめんなよ。流派発動、一の方打て、死ね、なり視点がごとき有略を。撃て、新宮島をなめんなよ。平家の誇りを守りたく、この知盛に続け。二の方流派発動、二の方打て、私の号令を聞いてくれ。聞けったら聞け。突撃、武田の勝利のためこの命を燃やす。撃て、戦機解放、切られると
時が来たか。突撃！突撃！未熟であった。チェ、クズどもが。貴様！全機解放。今はどうしたらいいの？俺様以外は馬を降りろ。兄上！陣を下げろ。相手は指揮を全部使ったから、効果時間の長い侍の降霊をめくることを選んだよ。指揮4なら最後に弱体化加成か打てそうなのも理由。主に侍、敵を斬る。撃て！突撃！お前、クズが！神宮島をなめんなよ！お前の首を落としたのはお前自身だ。今回は2試合やるよ。深き悲しみを超え、
私は再び戦いに出る。無念でございます。まだ俺は、あの、やらかしの後でもなんとかなるから、効果時間は正義。撃て！見ろ肩、うん、クズがクズが主に三体敵を斬る。流派発動。一の肩撃て！撃て！あなつら兵士を出やれ！負けるかよ。深き悲しみを超え、私は再び戦いに出る。まだ俺は、撃て！クズが、クズが、ご奉公をいた。私の号令を聞いてくれ。聞けったら聞け。戦機解放。命名たる戦の先には再生が待っておるぞ。撃て！無念でございます。頃合いだな。戦機シュアリメイドの土産に味わいやがれ。死ね。負けるかよ。騒ぐことではない。神宮島をなめんなよ。ご視聴ありがとうございました。